36ヤードパー3。驚異的なフォローの風が吹き荒れている。本来なら9番でちょうどいい距離だが、1番手下げてピッチングウェッジでやっていく。125ヤードを打つイメージ。まさかのオーバー。もう一番手下げてもよかった。